の熱波ラジオ12分でサウナラー。皆さんサウってますか？私たちもサウナ室からお届けしています。このラジオはサウナの砂時計代わりになるラジオです。今回もお相手は放送作家の澤田さんです。よろしくお願いします。お願いします。ありがとうございます。最近もうサウってるっていう言葉を使っていただいて、もう使ってます。私たちといえば、サウってますか？本当に広まんないかなでも私プライベートで使ってますよ。あ、本当ですか？サウってきた。どうですか？そのサウナ友達の反応は。全然何も言われず、あ、サウったとか言って、いいですね。普通に使ってる。あ、いいじゃないですか。馴染んでます。馴染んでるってことですね。でもっとね、みんながこう見てくれるようになったらみんな使ってくるかもしれない。そうですね、なんかでもでっかいとこ使わないと、そのキャッチコピーみたいなのにした方がいいんですかね。そんなことはないですかね。もうでっかいポカリスエットのところに今日もサウったっていうそうですね、広告とか出してくれないですかね、そしたらね、いくらか入んないかなあ、それで、何するんですか？何がですか？お金入ったらですか？お金入ったら何しましょうかね。でもやっぱ旅行行きたいかな。旅行、どこですか？僕サッカー見に行きたいですね、海外に。そうですね、なんかヨーロッパとかでね、大きい試合してたりとか、そうなんですよ。もう行きたい国はたくさん。そもそも好きじゃないですか、海外。好き。見たことない景色を見たいっておっしゃってたじゃないですか、そうなんです。僕もベタにオーロラとかもそうですし、やっぱなんかこう旅に投資するっていうのが一番贅沢で一番なんかこう価値があるなと思います、もうなんかこう年を重ねてくるとさらに思いません？思いますね。なんかブランド物が欲しいとか、あれ欲しいこれ欲しいとかももちろんあったんですけど、今はもう旅に投資したいなと思います、世界遺産とか行ったことあります？世界遺産、でもパッと出てこないから、日本だとどこだろう？世界遺産じゃないか。まあでも僕沖縄の北部のやんばるの方、那覇とかじゃなくてやんばるの方、すごいですよ。あそこ綺麗な。やんばるの方はどうやって行くんですか？やんばるは車で行きました。車で？でもヘリタクシーありますよ。そうなんだ。那覇から北谷までかな、ヘリタクシー。でも僕はその時ヘリが2台あって2台故障してるって言ってたんで、怖いなで車で行きましたけど、やんばるのツリーハウス、それももうあんま機械とか入らず、なんかそこの人が建てたみたいな、すごいですよ。で下めちゃくちゃ綺麗な川流れてて、行ってほしいですね。みんなどうだ、行ったことあんのかな？いや多分ないと思います。それ番組で行ったんですけど、できてからちょっと経ってましたけど、そんなに沖縄の人も知ってる人あんまいないみたいな。いやなんかこう日本に私たち、日本で生まれて日本で育ってるけど、まだまだ行ったことないとこいっぱいあって、割と知らないところってたくさんあって、なんかそれがこうインスタグラムのリールとかの切り抜きとか、TikTok とかで絶景とか、誰も知らない場所とか、でいっぱい出てくるじゃないですか、だから行ったことないとこいっぱいあるから、もう生きてるうちにもう本当行かないと。いやそうですね、本当そうだと思いますなんかだから身近なこともいいですけど、旅した方がね、なんかもっとこうピュアになるから。そうですね。でまだ絶対そこでしか食べれないものとかもあるし、そうですね、いやお金があったらずっと旅してたいな旅して食べて。あれどうですか？旅系 YouTuber やりたい。旅系 YouTuber になるのどうですか？ちょっといいですね。ちょっと自撮り棒一本でこの今園さんを撮っていただいてるカメラマンと、1年間ぐらい旅しますいや、うなずいてくれてる。したい。みんなね、ちょっと視聴者の皆さん旅系いいっすよね。旅系いいな。僕サッカーのスタジアム巡りとかしたいな。いいですね。スタジアム巡りしてる人結構いますよね、世界各国の。そうなんですよ。それなりにそれぞれの顔があって。そうです。エスコンフィールドとか行きました？北広島、北海道。エスコンはね、車で通っただけかな。通っただけですか？ドームはすごいです。まず、エスコンフィールド内にスパがあって、一番いいところって見れる、もう野球観戦しながら水着でサウナ入れる場所があるんですよ。そう、温泉、水風呂も温泉もあり、モール温泉、北海道といえばモール温泉で、
野球観戦しながら見れるサウナがあるので、選手より汗かいてるわけですね。選手よりもかいてるし、だから澤田さんドーム好きだし、スポーツ観戦も好きだし、サウナも好きだから、おすすめです。なるほど、ちょっと行ってみよう。行ってみてください。はい。いや、それでは、お時間も時間といきますか。はい。サウナトーク。はい、3枚のフリップの中から1枚選びたいと思います。今日はでロッカーナンバー123ダーさんからです。1週間後に地球が終わる可能性が 93%。 この7日間どう過ごす？ 93%。 これ僕、すごくなんだろう、ここついてる、こういうことねっていうの分かったんですけど、93っていうのがすごくミソな気がする。93%、まあでもミソだけどほぼ終わるでしょ。で1週間あるじゃないですか、多分僕この人が何を言いたいかって、でまあ1週間普通に仕事もあるわけじゃないですか。はい。仕事します？ 1 週間仕事しないですか？でもこれ 93% じゃないですか。はい。7% で残った時、園さん仕事ないです。そうですよね。これ多分だから財産とかもあるじゃないですか。はい。7日間って財産、どうせ地球が終わるんだったら全財産使うたいじゃないですか、みんな、でも 93% なんですよ。 7% で残った時に0円ですよ。そうだ、これで生き残る人と生き残れない人がいるってことですよね。生き残るっていうか、なんて言うんだろう、判断でどうベットするかですよね。でももし本当に地球終わるんだったら、仕事しないで過ごす好きなことした方がいいじゃないですか、この93っていう数字をこれにベットするかしないかっていう。なんかでも仕事はどうかちょっと仕事はもしかしたらちょっとどんどんこうフェードアウトしていくかもしれないんですけど、7日後に終わるからお金使い切ろうっていうよりは、7日間のうちにできれば普通に過ごして、だけど美味しいもの食べて会いたい人に会ってとか、なんかこの、仕事も大事なんだけど、っていうよりもプライベートを思いっきり充実させたいなと思います。7日間のうちに。これ例えば、1週間後に地球が 100% 終わりますだったら、みんな仕事なんか絶対しないじゃないですか。しないですよね。でもう好きなだけ金使うじゃないですか。なんなら金使わないかもしれないですけど、取っちゃうかもしれないけど何してもね1週間後に終わるから、悪いこととかしちゃってダメですけど、そうです。どうします？これね 93% ですよね。ミソはね93% だけど、だって地球が終わっちゃうんですもんね。 93% だったら僕はステイですね。ステイ？お金も別に全部使うことないですね、でも 96% だったら使うかな、僕のラインはそこです、ね。3%、3% ちょっと上がるだけで。93と96は僕の中でちょっと違うかな。多分96以上、96%、97%、98% で終わるとしたら、もう好き勝手やりますね。だから 93% の場合は普通に過ごすでしょ。だからその93にかける思いがすごいですよね。その 7% にやっぱりこう、なんて言うんだろう。ちょっと僕やっぱりちょっとギャンブル好きな一面もちょっとあるので。あ、そうなんですか？知らなかった。ギャンブル好きというか、ギャンブルじゃないですけど、麻雀とか好きなんですよ。っていうか僕麻雀プロなんですよ。そうなんです。2年前から。知らなかった。放送作家やりながら麻雀プロもやってるんですよ。てか麻雀プロは資格取っただけなんですけど。じゃあお相手は放送作家で麻雀プロの。いらないです。もう誰やねんの情報なんで。これね、やっぱこう確率とか好きなんですよ。そっか。いやだからそうやって確率が好きで、ギャンブラーで数字とかにね、やっぱこうちゃんとなんかこうフォーカスできる人はいいですけど、もう93なんて言われたらもうほぼじゃんってなるわけですよ、私たちからすると。いやでも7はねちょっとでかいな。やっぱ 5% 切っててくんないとベットできないな。そういうこと。でもこの7日間、たった7日間、なんか好きな人とか、もうなんか好きなものに触れてる7日間が一番いいですよね。だって高級なもの買ったって、欲しい車買ったって、お金はね、そうですね。7日後にはね、どうなるか分からないですから。でも仕事はあるじゃないですか。仕事はじゃあ本当にもう正直、本当になんだろう、別に
っていうぐらいの仕事がもうでスケジュール抑えられちゃう、それ全部バラします？それはもう全部バラす。1週間バラせるんであればバラしても飛んでいいです。ブッチしていいです。ブッチするかしないか。ブッチしてそれこそ好きな人と一緒にいるのか、好きな人とそれこそさっき絶景見に行くのかとか、最後にとかその仕事でもこの仕事をブッチしたらもう地球が残ってる時にもうそこから仕事は振られないですよね。でもなんかこんなこと言ったらあれなんですけど、その決まってる仕事、それが例えばドラマだったり CM だったり、ラジオだったりですけど、もう1週間後には誰も見てないかもしれないから、私ちょっとブッチしちゃうかも。ブッチします？あんまりブッチしたことないけど、ここでブッチします。僕93だったらブッチしないかも。何そのこだわりを。さっきやっぱり96だったらブッチするかな。いやもう 93% はもう滅びちゃうんですよ。いや結構7はね。でもね、これって結構なんていうんだ、お金使い切ろうとか放題しちゃう人の方が多いと思うんですけど、今って予言してる人たちがいついつに地震が起きるとか言っただけで、一気にこうそのなんていうインバウンドが減ったりとかあったじゃないですか。なんかこういう発言の影響ってめちゃくちゃでかいですよね。そうですね。ただあれで僕はですよ、僕は予言とかで今ある世の中の予言で動かされることはないです。だってあれ絶対 90% 以上ないですもん。そうですよね。こういうのは今のこのフモトークはね、93% だけど、どう生きるかってことですね。そうですね。今後の人生。深い不毛トークになりました。深かったですか？深い。いや、皆さんはどういう7日間を過ごされるんでしょうかね、気になりますね。いや、そうですね。でもこれ本当にね、何にベットして何にあれするかっていうのはね、別にこれに限ったことじゃなく、そうですね。ありますからね。はい。今回も皆さん不毛なトークの、お便りありがとうございました。たくさんコメントもお待ちしているので、ぜひぜひお送りください。それでは皆さん、さようなら。